疲れ様です。お疲れ様です。浜地です。流星です。マルキョウです。銀組でございます。よろしくお願いします。お願いします。はい、今日は、流星さん。はい。どこ来てるんですか、こ今日は、はい、新潟県新発田市にあります、滝谷森林公園。そうやね。はい。マキさんは初めて。初めてです。私も初めて。はい。ですか？私2回目。2回目ね。はい。ああ、いいとこですね。いやー、本当に自然豊かでね。山がすごいですね。眺めが最高こです。れ、熊の危険は？これ、若干あります。若干あるんですね。若干、さっき看板ありましたんで。猿の危険もある。猿の危険もあります。なるほどね。はい。今日は何するの？私が聞きたい。今日はね、はい。私のはい。ロートゥーブラック。ね、第3章ですよ、第3章。です。はい。とりあえず、この前ね、アマゾンでね、はい。タイムセールすごいのやってたんですよ。あ、なんか言ってましたね。そうですね。6月。そうですよね。でね、はい。なんか欲しいのばっかり入ってたんですよ、タイムセールに。はい。で、まあでも7月はないんだけど、プライムデーあるんですよね、確かね。ありますね。まあそれもあるんですけど、いっぱい買っちゃった。あいっぱい買っちゃった。あ、やっちゃいました。それを一つやりたいんですけども、今日は一つピックアップしてやりたい。見せましょうか。いいですか、見せて。いいっすよ。嫌ですとか言わないでくださいよ。言わないです。いいですか。出しますよ。ダメです。立派にしたいなんだから。自信ありますか？立派にしたいなんだから。はい。はい。はい。これ、はい。昨日、イオンで買ってきました。無印ですね。無印良品で買ってきました。はい。はい。これタンクカーゴね。はい。で、これトランクカーゴってことははい。幕ですか？じゃじゃん。これです。これ買ってきました。アマゾン。まあでも、幕はね、まだね、ちょっとね、今考えて。そうですね。難しい。そうです。幕はね、いいのは高いんですよ。はい。でもまあ安くて、なんかいいのはねえかなと今模索中なんですけどね。で、なんかね、迷ってる間にね、もう売り切れちゃったりしてるから。これは見たことあるじゃないですか。見たことありますか、これ。はい。このマークわかりますか、このマーク。フューチャーホックス。素晴らしいブランドフューチャーホックスブランド。これ、こっちです。長野かなんかのあれなんですよね。はい。よいしょ、来た。何気になる。気になる。フューチャーホックス。はい、これっす。まさかのまさかの、はい。はい。見てください。焚き火台。焚き火台買っちゃいました。焚き火台。ブラックキャンプの焚き火台ですよ。なんでこれ選んだかというと、この丸まるんですよね。なるほど。で、バッグにこう入れ作られるんですよね。結構重い。いいですね。いいですよ。意外と軽いです。まあメッシュなんで軽いっすよね。まあ確かにね。これは開けましょうか。これなんかかっこいい。かっこいいね、ほら。めっちゃかっこいいじゃん。ほら。これね、ヤグラってやつなんですよね。はい。いいですか。はい。甲冑みたいっすね。でしょ。はい。ね。これ組み立てていくんですけど。はい。ルーセさん。はい。手伝って。キャンプ用品レンタルは田辺スポーツ。手続き簡単。ねねさん。はい。すごいとこ教えて。はい。まず一つ目。3980円以上のレンタル注文で北海道、沖縄でも往復送料無料。おー、すごい。レンタル価格は業界最安値に挑戦中。おー、すごい。保証料なし。はい。キャンプ場の許可があればはい、現地に送料 OK です。すごいすごい。なんと、テントサウナやノルディスクもあるよ。それすごい。レンタルみんなしてね。下から持ってきましたほら。だらしないの。下から出てくる。これメッシュね。メッシュ。メッシュの焚き火台ですね。メッシュね。だから軽かったんだ。そうですね。でもほら、なんかかっこいいね、やっぱね。かっこいいっすね。なんかね。これ撮ってみましょうか。よいしょ。これ何なの？これ足っすね、多分ね。違うな。何なんだろうね。柱。そうだ、櫓の足じゃないですか。マリキョさん、支柱って書いてありますよ。説明書見てもらえますか？まず内容物が、これで、なんていうんですか、収納袋、フレーム A、フレーム B。
これフレーム A。これが、支柱ですね。これ支柱。いフレーム A とフレーム B はこれか。これですかね。あ、これ。凝ってますね、これ。ね、鉄ですよ、鉄。はい結構重みあります。で、組み立て方が、フレーム A と支柱を使用して土台の基礎部を作ります。マキさん、はい、作って。俺が作るんですか。わかんねえ。はい、フレーム A と、フレーム A と、はいはいはい。うん、フレーム A がこれですかね。そうですかね。これかな。それごとくじゃないですか。あ、違うね。それフレーム、そうですね、ごとくじゃないですね。はい。これがごとくだ。ですかね。うん。まあ、ここにこうやってつけていくんですかね。はいはい。いやー、やり方わかんないな。やってみないとわかんないですね。そうですねそれで、次は、2つの土台をフレーム B で、固定します。フレーム B はこれです。これですか。次はフレームを使って土台の上部に固定します。こうだね。ああ、なるほどね。なるほどね。2で作った土台の上部に五徳を設置します。五徳、はい。五徳を設置してから2なんですね。あるっすよね、向きとかね。多分ね。これであれなんですね。あとメッシュですね。メッシュもこれしっかりしてるメッシュだな、これ。ああ、ここにこうはまるんですね。ああ、ここに。ああ、なるほどね。じゃあこれ逆っすね、これ。そうじゃないですか。あ、そうっすね。お、こうっすね。おー、なるほどね。こんな感じです。そう。あ、だと乗っからないか。どうですか、ビーフいやー、新しい。なんかしましょう。せっかくなんでこれ出しましょう、ビーフさん。まだあるんですか。これ何層？これね、シルクキャンピング。これ2本目から。2本目からですね。ああ、ね。焚き火シート。焚き火シート。こういうやつね。ああ。じゃあこれをこうするんですね。お皿みたいな。お皿みたいな。これね、A と B っていう種類があって、これ B なんですけど、A はね、これなんかね、すごい柄がついてるんですよ。ああ、無地の方いいですね。でしょ。一応リーセさんに相談したいんですか。こうなるんですね。このって。そうです。どうですか。うわ、いかがですか。いいっすね。リーセさん。はい。どうこの焚き火台。ちょっと詳しく教えてよ。新しいですね。新しい。はい。なんか情報だけさらっとお願いします。はい。一応まあその、フューチャーフォックスさん、カラーが黒はいはいはい。で、世には存在しない形状の焚き火台だそうです。見たことないですよね。あんまり見たことないので、はい。で、燃焼性、燃焼性はメッシュなので、ものすごく高いです。私の大好きなメッシュ。はい。で、あと私の好きな直火気分でああ、いいですね。できます。リュウセイさんは結構あれでしょう。いいと思ってくれてるんですか。かっこいいと思います。ありがとうございます。リュウセイさんに認められると嬉しいですよ。いや。そんな安くねえからな。いや、リュウセイさんでも嘘つくからな。で、あとはその安定性。はいはいはい。一応支柱が4つなので、でこのアイアンを組み込むことによって安定性がすごい抜群に取れてる。なるほどね。あとはね、一応まあ収納がすごいコンパクト。そうですね。あそこのさっき見ていただいたそうですね。バックパックに行けますね。そうですね。で、あとちょっと難点が1点だけあって、組み立てがやっぱり先ほどの通り慣れてしまえばいいんですけど、今実際うまく入ってないんですよね。今やっぱりちょっとうまく入ってないので、これが初期不良なのか何かをもう一回分解してやってみないとわかんないですね。わかりました。なので、まあ気合い入れて組み立てれば、そうですね。多分ここの欠点は欠点じゃないと思います。わかりました。はい。まああとは慣れさ。そうですね。あとかっこいいもん。そうです。
ではお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、ということで、焚き火台、はい、フューチャーフォックス。いやー、かっこいい。かっこいい。うん。いや、でもあれですよね、コンパクトになっていいですね。はい、ねやぐらってなかなかないじゃないですか。ないですよね。ね、まあ、組み立てるまで慣れるのが大変かなって感じしますよね。うん。あれどうなんですかね、バックパックにもなんか合いますかね。合うと思います。合いますかね。うん、ちょっと手間なのが、まあもう軽いですからね。軽い軽い。うん、まあ次に、バックパックのなんですかアップデートするんで、お、うん、その時に使おうかなと思って。はい。まあそれも視野に入ってますのでね。ぜひ期待してますんで。わかりました。はい。まあこんな感じでいいですか。OK ですよ。はい。じゃあ動画をここまでにしてきます。はい。それでは皆さんバイバイ。毎度チャンネル登録お願いしますね。